ぽっこりお腹、ぽっこり太もも、境目がなくなっちゃったお尻、しつこい腰肉、これ全部1日たった15秒の運動で解決しちゃうんです。うつ伏せに寝ておでこの下に手を置いてお腹をキュッとへこめます。そのまま足の裏を合わせてなるべく膝を開いて足を上げる。2、3、4、5。はい、OK。5秒を3セット、1日たった15秒でお腹ぺたんこ、お尻はプリッ上がるからやってみて。